はい。えーっと、浅じゃあ、野さん、あり中村がとうごさん、ざいます。はい。はい。なんか、自己紹介簡単に。私は、なんだろう、今回、毒親のをさせていただいて、その前、現在は NPO 法人フォーハートでっていう団体を今7年目やっています。で、そこでうん。いじめとか不登校とか生きづらさを抱えた30代ぐらいまでの方、それ以上の方も、まあ親御さんとかもいらっしゃいますし、今、引きこもりとかって結構年齢も上がってきたりもしてるんで、そういう方々の24時間相談を受けるために、電話と、LINE を使って、相談業務をしながら、なんていうんだろう、必要そうな情報とかを提供できるようなことをしてます。すごいですよね。うん、やっぱり、こう、ちょっとね、メンタル落ち込んでる方って特に夜の相談とか多いから、いそうつも大変ですよね。だなと思って、で、心療内科の付き添いとかみたいなものもされたりとか、そうでなんすね。うん。か本当に、いろんな方、お一人お一人にすごく親身に寄り添ってらっしゃるのが、そのお話させていただくときにいつも感じてて、で、私は、百瀬って言います。中村さんの、お友達の方からすると初めてかもしれないんですけど、えっと、もともと実家では、親はすごい、まあ、虐待というか、毒親で、まあ、そういう、まあ、育ちなんですけど、で、まあ、結構、うまく自分はもう、愛されることをもう放棄しちゃったので、で、その分、案外自立できたっていうところはあると思うんですけど、まあ、いろいろ呪いは残ってるなっていう部分もあって、で、あと、まあ、子供の保育園でいじめにあって、で、まあ、そこで PTSD になって、まあ、ワークショップを作ったりっていうことで、メンタルサポートジャパンという団体でやっていました。で、中村さんといじめ撲滅動画っていう動画を、クラファンで作った時に知り合って、そこからずっとお世話になってます。で、まあ、3月頃からずっとね、2人でね、いろんなこう、自分たちの進捗状況みたいなのをこう報告し合ってて、で、その時に、なんか、あの、すごくお話が盛り上がったりすることが多くて、そうですね。ですね。でも、ああ、そうだよね、わかるわかるっていうことがすごいいっぱいあって、うん。で、あの、まあ、特にやっぱりちょっと悩んだり病んだり、私のワークショップに来る方も、その中村さんがこう相談に乗られてる方も、毒親育ちっていうのかしら、親からの抑圧で、苦しみを抱えてる、なんかこう、なんとなく自分の中で満たされない思い、そういうものがある方がいらっしゃる。すごく多いなっていうのがあって、で、今回ちょっと毒親で、お話ししてみようかなっていう感じになったんですよね。うん。うん。はい。多いですよね、現状。毒親、まあ、その毒親って言っても、毒親ってうん。何って言われると、うーん。答えにくいのかなっていうか、なんだろう、定義がうん。ないから、うん、そうなんですよでね。なんか世の中的には、うん。なんて暴力的とか、もうなんうん。かすごくわかりやすい暴言うん。とか、まあ、性的なとか、そういう、もう本うん。当に、あの、虐待にうん。近いものうん。っていうそのが、やっぱりうですよね。毒親っていうイメージが強くうん。先行されていて、うん。でも、それだけが全てなのかなってうん。いうのを、この前も、百瀬さんのお話の中でもあって、まあ、うん。その辺もちょっとどんななんだろうな、本当は。本当はっていうのかな。毒親ってどこまでが毒親って、うん。でも子供が思ったら毒親なんだろうし、でうん。も多分毒親って、多分気づいてなくても大人になってる方々っていうのもたくさんいらっしゃると思うんですよね。うん。虐待ほどハードじゃなくてもね、なんか、うん。いわゆる最近よく言われるのは教育虐待っていうんじゃないけど、うん。もうなんかその、進路の押し付けだったりとか、うん。なんかやっぱり価値観の押し付けとか、うん。なんかこういう、やっぱこういう学校に行くのがいいとか、まあいい学校、いい会社、で、それからなんかこう、世間体のいいう生きん。方、そういうものはやっぱり押されがちなのかなと思って、そうですね。うん、だから、毒親の中って結局子供を支配したいっていううん、のかな。
子供を自分の思った通りに育てたいとかっていうのも、毒親だと思う。毒親っていうのかな。まあ、それで子供が辛いと思えば毒親なんだと思うんですよね。ただ、まあ、それがすごくいい、そうされたいっていう子もいると思います。自分で決めるよりもっていう。ただ、自分が本当はこっちの学校に行きたかったのに、親がもう一個の大学に行け、こっちに行けって言ったから、それを、なんて言うんだろう。言えなくて、親に言われた通りにしてきたって。でもそれがやっぱりずっと心残りでっていう方もいらっしゃると思うんですよ。で、それもやっぱり毒親なんだろうなって。毒親っていうのかな。うん。生きづらさに。なんか例えば親に、例えばこういうね、学校に行きたいとか、こういう仕事つきたいって言った時に、それで食っていけると思うのかみたいなね。なんかその学部、学科に行って、それで将来どうなんのとか、そういうふうに言うこと多いと思うんですよね。で、そう言われると、子供なんかはまだ、なんていうの、人生経験ないし、先のことなんてわかんないから、じゃあ、堅実の道がいいのかなっていうふうに、ね、親も先生も言うし、みたいな感じになっちゃいがちですよね。そうですよね。うやっぱりん。子供は知らず知らずのうちだし、親も束縛たしてる。だ単純に、うん。ちょっと過保護なだけ、ちょっとうしつけが厳しいん。家なだけっていううん。考え方が、実際それが長く続いていくことで、子供たちの心には負担になってる。でそうそも多分誰も気づいてない。う。うん。で、親も、なんだろうな、子離れできなくなっちゃう。うん。なんかいわゆるヘリコプターペアレントじゃないけど、うん。子供が大学に入っても、下手すら会社に入っても、なんかこう、入社式についていくっていう話とかね。ありますよね。ちょっと勘弁してくださいよっていう感じ。で、男の人なんかね、もう社会人になってるのに、お母さんがこう週末ごとにこう、一人暮らししてるのに、わざわざ家事をしに来たりとか、いや、ちょっとおかしいだろうって思うんですけど、なんか、子離れできなくなっちゃう、親が。確かに。まあ、それが全て悪いわけではないけれども、それを、だからなんだろう、家事が一切できない子で、家事をしてくれるお母さんが毎週来てくれるっていうのは、それはありがたいことかもしれない。でも、毎週来られるのちょっと辛いなって子供が思ってても、言えない環境に置いてしまうっていうのは、それはちょっと違うよねって。悪意がないだけにみたいなね。で、でやっぱりもなんか、子供からすればね、お母さんが来てくれるっていうことは、まあ、来ないでっていうことも、あまりね、無限にできないって思っちゃったりもするだろうしなって。で、なんかそれが、なんていうの、母親はこんだけやってくれたから、やって当然みたいに女性にね、こう、求めちゃったりとか、そうすると、モラハラになっちゃうからね。確かにそうですよね。しんどいと思う。なんか、昨日だかちょっと話してた時に、毒親かそうでないかっていうボーダー、そのあたりについて、精神科医の先生がちょっとお話になったみたいな。そうです、そうです。その、精神科医の方と、あの、毒親のこういうイベントとかをするんだよねって話をしたときに、じゃあ毒親って何なのっていう話になって、で、まあ、いわゆる、だから分かりやすい毒親じゃなくても、その、うん、何が毒親なのかっていうことが分からないことだし、子供が気づいてないし、よくあるの、診察室に大人になってもついてくる親御さんっていらっしゃるじゃないですか。あれも、結局、限られたスペースというのかな。その精神科とかなんかは、本当に自分の安心できる場所だからそこで話せるってある。でもそういうところにまで親が介入してきてる。でも多分親はそれが、悪いことだとは思ってないし、悪意があってやってることでもないっていうのもあって、でも子供としても、でもそれが当たり前に多分もう生きてきちゃってるじゃないですか。だから、今更っていうのもあるだろうし、じゃあ来ないでっていう多分タイミングもない。
なんかね、心配してくれてるのはわかるんだけど、うん。でも、なんか実際はあんまり幸せになることを望んでないっていうか、うん。なんかその特に、あの、まあ、母の娘に対する呪いっていう風に言われるパターンだと、よくその、摂食障害になる女性うとかっん。て、まあ、2つのこうアイデンティティをこう押し付けられて育ってることって多いんですよ。うん。で、まあ、一つには、もう女も頑張ってと、大学行ってとか、いい成績を取ってとか、そういう風に、うん。なんかすごく社会的にとかな、のかな、そういうこう、自立を促すようなことを言いつつの、いざ、じゃあ、成績上がったり、いい大学入ったりすると、いやいや、なんか、女は結婚して一人前とかね、なんかそんなこう、賢いこととか小賢しいこと言ってたら嫌われるとかね。なんか、結局真逆のことを言って、どっちがうまくいっても否定されちゃう。確かに。うん。で、それはまあ、直接的に言う場合もあれば、逆に言わなくてもお母さん自身の生き様が、その、なんだろう、専業主婦で、うん。その、家のこと、娘のこと、それから、介護とか、親戚関係とか全部一生懸命やりつつの、でもそんだけやって、良妻賢母と褒められたい思いとともに、自分の生き方をしてないっていう愚痴をずっと言ってたりとか、で、どっちも結局満たされてないものを見てるうちに、こう、娘の立場で、どうやったら幸せになるのかわかんないっていう感じがあって、で、それで、まあ、いわゆるダブルバインドの状態なわけだけど、何をやっても結局評価されない。何をやっても自分はダメなんじゃないのかっていう感覚に陥って、で、結局食べる吐くを繰り返しちゃうっていううか、ん。そういう摂食障害の、こう、背景を持った方多いみたいなんですよね。うん。うん。だから、それも、まあ、いわゆる毒親っていうか、なんかね、毒親って子供を否定する、うん。子供の本来の意思を否定するっていう感覚があるんですよね。そうですね。うん。子供のやりたいこと、子供がやりたいことっていうよりも、親がこうなってほしいっていう方が大うんうきい。んうんうん。こういう仕事についてほしい。うん、こういう大うね。学に行ってほしい。うん。とか、こういう子になってほしいっていう、うん。なんていうんだろう、夢じゃないですけど、うん。そういう未来が見えてて、それに従わせるためのレールをもううん。引いちゃってるんですよね。で、そのレールの上を歩かない子はもうダメっていうか、それを反対してくる時点で、あれって、でも子供としては、もうお母さんが言ってるし、お父さんが言ってるしの、その両親が言ってることが正しいと思って生きてきてるから、それ自分がやりたいことじゃないなって思っても、やっぱりやり続けちゃうんですよね。だよで、そね。ういうの、そうですね。うん。親にとって都合のいいレールっていうの、うん。うん。なんか子供の時は従順で、うん。もうなんかいろんな習い事もうまくこなして、うん。で、学校の宿題もちゃんとやって、うん。それで、いい学校に合格して、うん。それでいい会社に入って、なんか世間体のいいような、こう、家庭を作る。うん。いやいや、ないでしょう、みたいな。いや、もうそんな子供いないし、みたいな。まあ、家がもうみんなお医者さんだったらやっぱりお医者にならなきゃいけないとか、教師のうん。家庭だったら教師になるの当たり前とか、ねえ、そうなっ重たいと思うね。てくると、なんて言うんだろう。私たちの、まあ、話を聞いてる中では、親ガチャって言ってるんですけど、親が親ガチャに失敗したって、何回か聞言い方を、きすぎけどね。でも結局、その、よくあるネットのゲームとかだと、リセマラって言って、その、ゲームを一回アンストして、もう一回インストールして始あめられるんですね。あ、で、それで何度も自分が欲しいものが当たるまでやり続うんけるっていうのがあうんうん。るんですけど、それからの連想で、親ガチャに失敗した。なんかもう生まれた時から、もうそのガチャに失敗して生きてきてるからしょうがないよねっていう言い方をしてくる。でもそう思わないと多分生きていけない。ああ、
それが多分、なんて言うんだろう。普通に、何の、なんて言うんだろう、親に不満もなく生きてきたとしたら、うん。そんな風にまず思わないじゃないですか。親ガチャ失敗したよとは思わないけれども、やっぱりどこかで、この親じゃなくて、友達のお母さんとかでも、こういうお母さんだったらよかったなって思うことってあるじゃないですか、中には。うん。そういうのをやっぱり、ずっと大人になっても持ち続けてるのって、毒親に、だから、うん、ハードでない毒親さんそれをまずなんて言うんだろうと思うんですけど、でも私たちはもうその辺がわからないから、親ガチャうち失敗しててさって言われて、ああ、いい言葉だなって思いながら。わかりやすい、確かに、確かにわかりやすい。確かに。それをああ、そう。思うこと自体も罪悪感感じてできない人の方が多いよね。うん。やっぱり親が、なんか、親に不満を持つことがいけないことっうん。て思いがちなんじゃないかな。で、親は子を選べないって言うけれども、逆パターンで子も親を選べないんですよ。選べないよね。だから、こんなはずじゃなかったっていうお母さんも確かに聞いたことはあるんですけど、でも子供も、こんな親だと思わなかったって、どっかで思ってるわけじゃないですか。で、まあね、そこって、親も完璧じゃないよ。うん、ね、完璧じゃない。そんなになんかいい親ってなかなかいないと思うし、うん、欠点もあっていいと思うのよ。うん、ね。だけど、子供と親が別人格っていうのを、なんか、うん。ちゃんとこう捉えてるかどうか。そうですね。うん。そういうところがやっぱり海外とかの方が強かったりはしますよね。うん。そうね。なんで子供を自分の所有物というよりも、一人の人間として、うん、子としてうん、扱うっていうことに関しては、やっぱり海外の方が考え方うん。が強いんだろうなっていう。だね。うん。なんかね、うん。やっぱ結構、日本はあれだよね。子っていう意識が薄いっていうか低いのかな。そうですね。ね。もともと薄いんだろうと思います。うん。で、やっぱり海外とかだと、まだすうん。ごく小さいうちから自分の部屋を作って、うん。で、まだ母乳で育てる時期だけど、子供は自分の部屋があってっていうのが当たり前だったりするけれども、日本はもう母親と添い寝をするっていうのが当たり前であって、それは文化の違いでもあるけれども、やっぱり離れることがない。で、お母さんもちっちゃい頃から子供と離れる時間もなくて、じゃあその手伝ってくれる人が誰かいるのかって言ったら日本って結構それもいなくて。ってなるうん。と、独立した部屋っていうのは住宅事情もあると思うんだけうど、ん、ただ、それにしても、母親を密着させすぎだよね、社会が。うん、なんか3歳まで母親でっていう3歳児神話で、うん、なんかちょっとでも母親がこう息抜きしたら責めるみたいなね、うん。風潮があって、で、なんかべったり感を作り出しちゃうのかもしれないんだけど、なんかね、それもうん、それで、ま、なんだろう、そこも、そういうことも結局日本人らしさでもあるし、うん。あ、お名前まあ、くださってありがとうございます。ありがとうございます。うん、そういう、なんだろう、日本らしさも確かにあるんだけれども、うん、でも、もっと周りが手伝ってもいいと思うし、うん、じゃあ、その、毒親になる方々って結局もともとは、すごく子供のことを一番考えてる人たちだったりするんですよね。あ、そうなの？結局、子供にこういう風になってほしいとか、うん、こうじゃないからダメだっていうのがあるから、もともとから、子供が嫌いとかじゃない限り、うん、結局、自分の引いたレールじゃないから、しつけとして殴る。じゃないけど、うん、しつけって何って思うんですけども、それも違うだろうん、って思うけど、結局のところ、過干渉で、過保うん、護で、それが、もう、なんていうの、マックスまで行ったところが、この、なんていう、毒親さんになりがちなもうん。の。なんか、きう私のまあ見方ですると、ん、なんかすごくやっぱり親がエゴイストなのかなっていうか、
なんか、自分がこう、イライラすると子供となって、なんか気持ちをすっきりさせるみたいなね、すごく道具みたいに扱ってて、で、その、子供の進路に関しても、その、子供の望むことじゃなくて、親にとって世間体がいいものを選んだとか、なんかこう、私立にこだわる親御さんとか見てると、ちょっと教育虐待だなと思っちゃうんだよね。うん。だって本人が何をしたいのか、ちゃんと聞き取りしてんのかなとかって思っちゃって。なんか、そうですよね。うん。小さいうちっていうのが難しいな、その辺の、線引きが難しいのかもしれないけれどまあも、ね。結局、人生経験がないから、子供にうん。とってじゃあ、中学受験どうするって聞かれて、選ぶ、理由っ友達がていい学なったら、校行きたいとか、そういうレベルだよね。そう、そのレベうん。ルじゃないですか。ただ、親は、こっちの学校の方が体裁がいいとか、こっうん。ちの学校の方が、その、あなたが行きたいところよりも、いいところに行けるわよ、みたいな。ってうん。言ったら、あ、お母さんたちがそう言ってるから、そうした方がいいんだって思うじゃない。子供にとってのもうベースがまずないから。わかんないからね。うん。うん。なんか、うちの話で言うと、私が高校の時に、大学美大行きたいって言ったんだけど、うん。それで食っていけるのかとか、そんなもんやって何になるとか言って父親に殴られちゃって、うん。それで無理やり、いわゆる有名お嬢さん短大に入れられたんだけど、それはそこに通わせてるっていうプライドが欲しかったんだよね、彼は。そうですね。うん。東京で言うと、有名な成人とか白百合とうん。かに娘を通わせてるっていうブランドがうん。欲しかっただけ。でも、自分は行きたくもない学校だから、ものすごく、もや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 して、で、ともかく、もう2年間の我慢と思って、うん。で、もうプロフィールにも普段書かないんだけど、うん。やっぱり自分が望んでないものは良くなくて、で、うちうん。の娘が高校を決めるときに、どんな高校行きたいって聞いたら、うん。制服の可愛い学校ってああ。で、なるほどって言って、で、セーラー服は絶対嫌だとか言って、エロいからとか言って、なるほどなとか思って、それで、制服の可愛い学校どうやって探せばいいんだろうって、もう、まるっきりそれを否定せずに、もう、すぐその手伝いにうん。走ってしまったわけですよ。うん。で、最初はなんか一個一個探してたら、すごい時間かかってなかなか見つけられないし、うん。そのうちもう受けても受かんない学校は検索する必要ないってことが分かって、受けられる範囲内のその範囲で、家からそんなに遠くないところを、こう、ホームページでチェックすればいいんだっていうあたりとか分かってきて、うん。うん。で、無事、教科を自分たちで選択うん。できるような総合高校で、それもすごいね、気に入って、なん確かに。ていうのかな、大学みたいに自分で、こう、英語を中心とか、スペイン語とか、それから心理学とか、いろんなものを高校なのに選べるから、ありますね。私も1年うん。生の時行ってたのが、児童保育科だったんですよ。ああ、そうなんだ。高校の。うん。子供、保育士になるための学校の高うん。校版っうていう。ん。そこの学校はいろんな、福祉系もあったし、うん。美術の方々うもいらっしゃっん。たりとか、いろんな科がある中の、そういう学校だったんです。普通科うん。の中の専攻が違うみたいな、っうん。ていう学校だったんですけど、うん。うん。やっぱりその辺を選ばせてくれる親って、うん。少ないんだろうなって。うん。やっぱ子供の意思を尊重するかどうかですよね。うん。で子供の意思をその大人の理屈で曲げない。うん。だから、将来的になんか、それが役に立つのとか、将来どうこうっていうこうん。とで、理詰めで言ったり、怒鳴ったり、暴力だったり、いろいろかもしれないけど、なんか、子供は子供でやっぱり親に気に入られたいって気持ちがあるから、うん。そういうのを利用して、なんか親の思う通りにさせ、うん。子供をコントロールしちゃうっていううん。ことがあるんだろうなと思って。そうですね。うん。うちの家は、もう逆に言えばアメリカに近いような感覚の家だったので、うん。もともとから母親に、ちっちゃい頃から私とあなたは他人なのよって言われ続けてたんですよ。両親も一人の人間だし、あなたも一人の人間なんだから、同じじゃない。
だからうん。考え方も違うし、一緒じゃないのよっていう言い方をずっとされて生きてきたんですよ。で逆にすごく珍しい家なんですよ。それいいね。うん。だからもう小学校1年生の時に、風邪をひいた時に、うん。病院までは親も一緒に来るんですよ。もちろんお金を払うのはできうん。ないから。でも、診察室には来ないんですよ。うーん。で、だから、それで最初の頃はなんでって親に聞いてたの。そしたら、風邪ひいてるのは私じゃないからって言ってくるんです。まあ、うん。確かにそう。確かに母親が風邪をひいてるわけではなくて、うん。私が風邪をひいてるんだから、だから症状が言えるのはあなたでしょって。うん。だから自分で言えるようになってまで親が入る必要はない。ただ、まだそういう言葉が難しい年齢の時は入るけど、言えるようになったらもう入らないって言われあて、あ。待合にいるんですよ。うでも、そのん。ことを医者が見ると、親と仲悪いのって言われるんですよ。待合にお母さんいたけど、呼んでこようかって、お母さんと仲悪い、なんかあったみたいな聞き方をされるんですよ。日本のパターンだね。そう、だからもう完全にそれは日本のパターンで、いや、うん。仲いいですよって別に、その、何かあったわけじゃなくて、うちのスタンスなだけなんですって話をしても、まあ理解されない。で、親を呼ばれるんです。で呼ばれて、診察室の親もなんかちょっと不服に入ってくるんですけど、別に何もないからずっと立ってるだけって。読まななんいんだだろう、これ。ね。なんかなんで呼ぶのかわからんっていう状う況のん。中が、なんかそれも結構何回もそれもあって、へ本当にえ。必要な時に、なんだろう、大きな手術がありますとか、うん。こういう病気だから親にも話をしておいた方がいいですっていう時は、ちゃんと来てくれるんですよ。うん。でも、基本的に、その、ただちょっと風邪をひいたとか、うん。ちょっと何かで、なんかアレルギーでとか、なんか皮うん。膚炎ができてとか、皮膚科にうん。行くとか、そういうのなんて、親、本当に必要なのって言われたうら、ん。現状じゃあ今、皮膚かゆいんですっていう話も、親が言ったところで、親は本人じゃないっていうのをすごく言われてきたから、高校を選ぶときなんかも、なんかその制服が可愛いとかっていうのも確かにわかるんです。でも、うちの親は何も言ってこなかったんです、逆に言えば。あ、私からは何も言ってないの。本人が制服が可愛いところがいいって言っただけで。で、でも、多確かに。分レベルがおかしいぐらいに何も言ってこない。お金は出すよって言われるんです。お金は出す。だから、自分で願書を出して自分で受けてこいって言われて終わったんですよ。だからもう本当に全部自分で調べて、自分の成績で受けられるところを探して、っていうところから始まって、結局私は1年、2年生の時に辞めて通信に変えたんですけど、その時も親に言わなかったんですよ。忘れてて。あ、そうなんだ。で、高校って中退するときに親のなんか印鑑が必要らしいんですよ。ああ、はいはい。で、まあ編入するんで、それをうん。し忘れて、だから、1、2ヶ月私、高校2つかぶってる時期があって、実は。で、それを親に言い忘れて、あ、前の学校辞めてないと思って、へえ。新しい学校の先生に、なんか辞めてないって前の学校に言われたんだけど、どういうことって言われうて、ん。あれって思って、よくよくなんか話を聞いたら、親御さんが言わなきゃいけないって言われて、あ、そうなんだっていうので、親に速攻電話して、ちょっと前の学校に行って、手続きだけしてきてくんないかなっていううん。話をしたわけで結局通信に行くっていうことも何も言わなかったんですよ。で、私は時間が欲しかったの、自分の時間が。で、前日っていうか普通の一般の高校に行ってると、やっぱり、1限から5限まで、6限までって決まってるじゃないですか。でも通信だとその辺もフレキシブルにできるし、うん。で、その間に私は資格を取りたかったし、勉強がしたかったから、通信に行った方が楽だったし、でも、多分こういう親ってすごく珍しいと思うんですよ。うん。ここまで何も言わないっていうか。なんなら、母親は中学卒業した時に引退するって言われたんですよ。ほう。それ義ぐらいの務教育が終わったから。覚悟をね、それぐらいの覚悟をもう、いろんな、もう世間の親に持ってほしいよね。もう本当にうん。究高校極なんだな、卒業したこの人はって時でもいいよ。思いますけど。なんか、ともかくなんか、うまくフェードアウトしてくんないと、うん。うん。なんだろうな。私はだから中学うん。生以来、母親のことをお母さんって呼んだことがないです。あ、そうなんだ。私普通昔、に名前で呼んでますね。スペインに旅行してた時にね、
駅で、なんか何人か日本人がちょうど3月だったから、卒業旅行に来てたの。うん。で、その中になんと一人男の子が、お母さんだけ連れで卒業旅行してたの。ああ。お母さん連れ。で、うまあ、ん。ちょうど、まあ、もう一人日本人の女の子と私とその、お母さん連れの男の子とうん。4人でこう迎えて座って、まあ、ちょっと話したんだけど、なんかいきなりその男の子が、なんか、いや、君たちは女の子だから、なんかどうせできないと思うけど、僕には大きな夢があるんだよね、みたいなこと言い出して、で、なんですか、その夢って聞いたら、いや、それはね、一戸建てを持つことだよ、とか言って、いや、それ夢なんですかよくわかんないけど、その隣でお母さんがニコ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 嬉しそうにしてること。つまそれり、は同居ですね。うん、だから、お母さんがそういうふうに、息子に、それが幸せっていうのをなんていうのうん。押し付けっていうかもう、うん。刷り込みが完了してて、うん。で、その息子はそれを疑わない感じなんですよね。いや、これ嫁さん来ないぞと思って、そんなところに難し嫁がいですね。入る女はいないって思ったんだけど、いやー、なんていうのかな、恐ろしいなと思った。うん。でも多分その男の子は、それが、親からの刷うん。り込みだってことも、抑圧だってことも気づいてないんですよね。そうなの。そうなのよ。気づいてないのよ。で、なんかやっぱり高校の時もなんか大学受験かなんかで、同じクラスの子が、私の行った試験の教室で、なんかお母さんがいきなり入ってきて、何々ちゃんここよ、あなたの席ここよってやっぱ男の子を呼んだっつうのね。うん。いや、試験会場お母さん行く必要ないだろう。机を見てあげなくても自分で受験カード見て受けられるだろうって話でしょ。でもなんかそういう、なんか甘やかしすぎっていうのうん。何もしなくていいから楽っていうことで、なんかこうマザコンにさせられちゃったりとか、女子は女子で、なんかあんたは何をやっても足りないみたいな、うん。これができてない、あれができてないっていう、なんか呪いをかけられたりとか、うん。なんだろうね。ありのままの自う分ん。でいいっていうか、そういう、なんだろうな、自然なメンタリティができにくいよね。うん。うん。私の知り合いでも、やっぱり20代過ぎてる男の方でも、うん。一人で病院にも行けないって方いらっしゃいましたね。うん。お母さんが一緒にいないと、病院でその説明してもらわないと無理っていう子。で、そのお母さんが言ってきたのは、うちの子何にもできないんです。どうすればいいですかだったんですよ。いや、できなくしてるんだろうって話だよね。おいおいおいって、こっちは確かに、おいおいって思うんだけれども、お母さんもそれは真剣なんですよ。この子は何もできなくて、私が死んだ後どうすればいいかわからないって。生きていけるかわからないわっていう不安もある。少しずつやらせてみればいいじゃんって話よね。そう、でも、そこの意見に行かないんでしょうね、多分。うん。やらせたくないんだろうな。うん。自分のこう、なんていうの自分の、お母さんにとってその自分の居場所っていうか、自分のこう、なんていうの評価してもらえる場所、うん。自分のやりがいのある場所がやっぱり子育てだったり、こう、子供の面倒見たり、それから特に男の子の場合、疑似恋愛っていうか、その、夫婦関係がやっぱりあんまり、こう、日本の場合、こう、濃密じゃないから、逆にその、恋人みたいに男の子を見ちゃうって。今なんか書き込みしてもらったの、ちょっと読みはい、ますね。読みました。はい。年を取って毒親になることありませんか？友人の父親は、友人の家の頭金を出した後、その家に住み着き、勤めを辞め、3食昼寝付き、毎日パチンコ、女を家に連れ込み、たまらなくなった友人が頭金手切れ金を払って出て行ってもらったそうです。うん。え友人の父親は、まあ、確かに、うん、うん。親が、確かに毒親ですよね、うん、これは。うん、うん。親が子供のところに押しかけちゃって、ねありますね。え、うん、だから私も今、いろんな方で、マンションを借りようと思ってても、住所がバレたら、住所がバレたら、親が絶対乗り込んでくるから、それが困るから、その、なんて言うんだろう。借りるのが難しいとか、っうん、ていう子がいたりもするから、
なんて言うんだろう。多分、もともと毒親だったんだと思うんです。どっかしらで。うん。で、離れたことによって、この方が、友人の方は、あの、このお父さんおかしいなって思ったんだと思うんです。だから、もともと気質はあった。でも、ちっちゃい頃はそれがわからなくて、うん。で、その、頭金を出してやるから、住み着いてもいいよね。自分がおう金出したんん。だから、当たり前だよねっていうのを、お父さんは多分今まで通りで来るんだけれども、友人の方は普通に一人で生活をしていた時に、あ、それ普通じゃないんだってどっかで気づいたんですよね、このうん。方は多分。だから出てって困るもんね。くれっていう。実際困るよね。うん。うん。なんかほら、親がさ、子供に、なんかうん。自分の面倒見て当たり前っていううん。ところがあるでしょなんか、女子は介護要員みたいう。そうなそうそうそう。時もありますよね。うん、介護要員みたいなね。うん、ちょっとひどいと思でも、現状、その世の中う。うん。的に考えると、結婚したら義理のう母親、ん。両親のことも見るのが嫁の務めだよねうってん。言われるパターンありますよね。うん。ってことは、それは、うん、義理の両当たり前に親ミーそう思ってる方が多いんだろうなっていう。うん、義理の両親ミーの、自分の親ミーの、もうなんか、で、多分その旦那さんになった方は、女の仕事だろっていう風にうん、思ってるから、もう、手伝ってくれるとかっていう多分感覚はないうん、だろうなって。で、だからといって多分他人の力を借りてそのヘルパーさんを入れるとか、何かを入れるってなると、またそれは抵抗するんですよね、そういう方々って。ね。別に、プロに任せた方がいいと思うんだけど。プロに任せた方が絶対に楽です。うん、なんか精神的に楽。うん。うん。やって当たり前じゃないからね。うん。それをさ、なんか、なんか、家族、特に女性、嫁とかうん。娘とかにやらせちゃって、その、やって当たり前っていうのはきついよね。友人は女性で、女の子のお父さんがってことなんですね。先ほどのお話が。いやー、確かに。でも普通に多分一般社会人になって、まあ、お家を買うような年齢ってなるとね。うん、ってことは、それまでは多分、その、女はこういうもんだっていう家庭だったんだと思いますよね。これを、うん、こういう、お父さんが後から、うん、そうやって住み込む。だから、父親の介護っていうのかな、まあそういう面倒を見るのって、娘の役割でしょって多分思ってたから住み着いてってうん。いうことなんでしょうね。このコメントの方の話だと。まあ、いわゆる毒親になりやすいのって、性別うん。役割分担意識とか、それうん。から、家族制度の、まあ、子供は親に従うべきとか、うん。それから子供は親の介護をすべきとか、うん。なんかやっぱり、べき論が強いんでしょうね。まあ、べき論強いっていうか、利用してるのかな。うん。うん。で、ちょっとだけ思うのは、毒親になってる方々って、ちょっとプライドの高い仕事をしていたりとか、ちょっとお金のある、地位うん。のあるうん。ご職業の方っうん。ていかも。うのが多いのかなっていう気が少しするんでもですよね。両パターンあるな。両パターン、ほら、なんていうの、逆にものすごくまあ、貧しくて、子供のバイト代も取っちゃったりとか。はいはいはい。うん。でも、それにしてもやっぱりプライドは高い気がするんですうよね。ん。プライドが高いって、結構逆に劣等感の裏返しだったりするよね。うん。本人自身が自分になんていうのかな。自分をこれでいいっていうか、ちゃんとうん。認めてないから、周りを抑圧することで、自分を優越感うん。うん。プライドとか優越感で、自分を立たせてるっていうか。うん。だから、まあ確かに人間って、なんて言うんだろう。プライドって大事だと思うんですよ。自うん。分が生きていく上では。うん。ただ、そのプライドを他人に押し付けちゃいけない。うん。自分自身がプライドを持って仕事をうん。するのも、生きていくのも、それはすごくいいことだと思うし、
自分なりに頑張ることの、その糧にはなるけれども、その、なんて言うんだろう。それを子供にまで押し付けるから、うん。なんて言うんだろう。違う方向の愛情になってしまう。そうなんだよね。そうです。稼ぎのいい仕事をしていた人です。うん。そうなんですね。当時、友人夫婦は貧乏していました。ああ、だから、やっぱりそれでも、お子さんに、うん。見てもらうのが当たり前っていう。うん。で、他人に頼るよりも、どんなに貧乏だろうと、娘に、助けを求める。プライドで多分生活保護とか取ることも可能だと思うんですよ。人に働いてなかったりとかすれば、で、住み込んでしまえば家もないんだろうし、じゃあ、でもそれはプライドが許さないっていう場合も多分ある。いろんなパまあ、ターンはあるけれども、なんだろう。なんだろう。まあ、そろそろちょっとまとめた方がいいかなとうん。思うんだけど、毒親っていう定義もね、はっきりしてなくうん。て、で、ただ今最近ね、すごく母がしんどいとか、うん。それから、ゆがみちゃんとか、なんか結構、毒親系の漫画がいっぱい出てきて、ありますね。すごく、ああ、これうちもなんかこういうのあるうん。っていうね、すうん。うん。ごく、あるある感うん。が多いんだけど、まあ、いわゆる支配とか管理したがるっていうのかな。うん。子供は自分の管理下、支配下に置きたがる。うん。で、子供をこう人格として尊重してない。うん。そこら辺が強いのかな。そうですね。あとは、うん。うん、過度な本当に過干渉とか過保護っていううん。状態ですよね。ねえ。で、なんかこう、あなたのためにっていう割には、うん。子供の幸せをね、ちゃんと望んでない気がするんですよ。うん。なんか結構呪いの言葉が確かに。多くて。うん。なんかこう、幸せに確かに、幸せになってほしいとか、良くなってほしいって言うんだけど、でも自分より幸せになられると嫌みたいな。確かに、それは、ううん。んうん。それもプライドなんでしょうね。プライドなんでしょ親の威うね。厳を保つためには、うん。自分より子供がうん。上ではで、嫌なん保てない。ね。うん。うん。同じ例えば医者とか先生になっても自分より上になると嫌なんですよね。うん。やっぱりそこの辺のプうん。ライドとかっていうのは、子供がどうにかできる問題じゃないじゃないですか。うん。親のプライドをどうにかしようってできないからこそ、その親が本当はカウンセリングとか、そそうそうそうの何かしそらが必要う。うん。なんだけれども、現状世の中的には毒親育ちのお子さんの方をうん。支援する方々はうん。多い。それ。うん。結ほん局、取りこぼしがうん。出てしまうんですよね。うん。ほんと実際はさ、親の問題だし、親のうん。方がカウンセリングを受けるなり、なんかうん。しなきゃいけないのに、ま、いわゆるモラハラ旦那とか、うん。いじめとおんなじだよね。うん。モラハラの離婚するパターンだって DV モラハラだって旦那の方が、その、うん。カウンセリング受けるなり、それから、うん。シェアグループでね、うん。こう共有するなりして、で、こういうことを自分の考え方とか認知の歪みを直していかないと、変わっていかないのに、うん。こう妻が悪いとか、あいつが言うこと聞かないせいだっていう風に DV だとなっちゃうし、うん。で、いじめだと、なんかこう、被害者の方に荒探しをして、うん。で、自分たちがいじめることを正当化しようとする。うん。だからまあ、親子関係においてはそんなに DV とかいじめほどハードじゃないにしても、子供の未熟さっていうのを、こうなんか理由にして、うん。それで、なんていうのかな、親がコントロールしようとしてる気がするね。今コメントで、親だから子だからという立場を抜きにしたら、うん。自分はどうしたいのか、自分の心と向き合い選択してもいいと思いますっていう。うん。本当にそうですよね。そうですね。うん。うん。で、多親分次だと回のその話が、毒親育ちの課題になるじゃないですか。うん。だから、
そこで、多分、なんて言うんだろう。病院に行くとか、そういうのも課題なんだと思います。すべてが。なんか、まあ、結局ね、さっき中村さん言われたように、どうしても実際困ってる被害者の側がやっぱ前に出てきちゃうから、その、今の子供たちとか、悩んでる子供たちとか、それから、DV 受けてる女性とか、まあ、その人たちが何をまず困ってて、何を求めてるかっていう部分がどうしても一応中心にはなっちゃうと思うんだけど、本当にその背景にある根本的な直すっていうことで言えば、親自体のね、改善だよね。で、まあ、それを親を追い詰めたりバッシングするんじゃなくて、まあ、こう書いていただいてるみたいに親の支援とかね、なんていうのかな、親が自分の弱みとか欠点とかうまくいかないことももっとさらけ出せたり、それからどうしていいかわかんないとき相談できる、そういうオープンな社会とか、環境とかがあると、毒や減ってくるのかなって気もしますよね。そうですね。うん。次の多分お話に続いていくとは思うんですけれども、うん。今度多分次のこの生配信になるのが5日の日はい、なんですよね。あさってですね。で、2日後の5日の日もまあ、同じ時間帯で、はい。多分ライブをするんですけど、その時の、一応テーマになっているのが毒親育ちの課題っていうことなので、うん。またね、その時に、コメントで皆さん、はい。こうやっていろいろ言ってくださったらね、うん、すごいありがたい。ありがたい、本当にありが今度、たいし、うん、何かしらあれば書いていただければね、うん、また次の生配信の時にそれを題材にもできるし、もうん、し相談があれば書いていただければ、ね、一応私たちそういううん、相談を受けているうん、人間なので、何かしら答えられることがあれば、うん。答えていこうとは思うんですけれども、はい。ね、そんな感大体もう今9時を過ぎてしまったんで、じ。はい。これまとめるべきなのかな。そう、そろそろ。まあ、まるっとまとめとしては、やっぱり、いわゆる虐待みたいにハードじゃないけれど、まあ、親の愛情とか、まあ、いわゆる親のとこの力さっていうものを背景に、その支配とか指示とか管理が、まあ、強すぎる過干渉っていうか。で、やっぱ価値観の押し付けがあるとか、まあ、よく出やすい言葉はあなたのためにとか、あなたのせいでなんとかできなかったとかね。そういう言葉とか、任せなさいとか、だから言ったでしょとか、なんか失敗を待ってるような感じとかね。そんな感じですかね。子供を人格として、別人格として損としてない感じっていう感じですかね。なんか中村さんから。そうですね。だから結局、子供は親の所有物じゃないよっていううん。話と、やっぱり親のプライドのうん。高さってそうね。あるんだろうなってうん。思うし、私の周りの人たちだと、うん。親ガチャっていう言い方をするけれども、うん。確かに親を選べない、子供は親を選べないし、逆に言えばうん。親も子供は選べないんだから、うん。ね、そうなった時に、子として扱えるから、それを多分、フラットにまだできるんでしょうね。ただ、うん。自分の所有物だと思うからこそ、子供はこうなってほしい、こうなるっていう、こうなるのが当たり前っていう、っていうか、そうべきってこれいうことだと思うんが当たり前ですよね。みたいなね。うん。だからやっぱりそこの部分が、その、なんていうんだろう、本当にハードな毒親さんじゃなくても、あり得る話なんだよ。普うん。通の家でもある話なんだよっていうふうに、みんなに知っていただけたらなってそうね。思いますよね。親自身も気づいてないうん。ことが多いよね。なんか、うん。もう、自分の親もそうだったし、うん。自分も同じようにしてる。うん。で、まあ、当たり前じゃないの、世間みんなしてることだし、うん。みたいな感じでね。なんか、でも親の価値観をちょっと疑ってほしいよね。うん。うん。そうですね。社会がこう言ってるから、世間がこう言ってるから、こうだとばっかり思ってたけど、でも、この子は違うかもしれない。うん。うん。この子の言ってることにももうちょっと耳を傾けてみよう。全然うん。自分と違ってもいいやっていう風に、ね、ちょっとそこのところをなんていうのかな、親と切り離して、そうですね。うん、考えていければ。ね。今、この質問をいただいてるんですけど、これも次回これについても話をしていこうかなってちょっと思うんですけど、あ、パートナ多分、そうー。うん。そう。結局、これって、うん。今後の毒親サーチさんって課題でもあるし、次回、5はい。日の日に配信をもう一度またしたいなって思ってはい。います。わかります。わかりました。うん。もう、皆さんありがとうございます。で皆さん本当にありがとうございます。コメントもこんなにたくさん嬉しい。来るとは思ってなかったです、うん。実際。いや、ありがとう、ありがとう。皆さん本当にありがとうございます。うん。とりあえず、またという今回は、ことで。ここまでで、毒親のライブ配信第1回目ですね。はい。じゃあ、これで、ライブ配信は終了を押せばいいのかな？
そうですね。ははいい。じゃあこんなところにしたいと思います。ありがとうござい皆さんあます。りがとうございました。失礼します。